はい、皆さんこんにちは。立花さゆりです。いきなりですが、皆さん悪気がないのに人間関係を壊してしまう発言あるの知ってました？実は人間関係っていうのはたった一言で悪くなってしまうことがあります。今日は余計な一言で人間関係を壊してしまう発言3つについてお話しします。では結論からいきます。はい、まず1つ目です。外見に触れるようなことです。そして2つ目です。プライベートなことを聞くことです。はい、そして3つ目です。お金、金額を聞くことです。そしてこの動画の最後の方にですね、さゆり先生の小話コーナーがあります。この動画の題名に関係なく私のたわいもない話をします。ぜひ皆さんよかったら最後まで見てください。そしてこの動画がどっかに行ってしまう前に今のうちにチャンネル登録とそしていいねボタンよろしくお願いします。人間関係を悪くしてしまう発言、まず1つ目です。外見に触れるようなことです。例えば体型を気にしている人に最近太ったとか最近また痩せたとか、そしてこれ前の動画でも言ってたんですけど、私女性なのでどうしてもホルモンバランスが崩れる時期ってあるんですよね。でそういう時にたまに顔に小さいニキビができるんですよ。でこれはもう遺伝で体質なんですよ。私に姉が2人いて2人ともそうなんですよ。できやすいんですよ。でそういう時に友達から「わ、ニキビできてるやん」って言われたら嬉しくはないですよね。悪気がなくても外見っていうのはとてもデリケートな話なんですよ。なのでもう細心の注意が必要です。はい、では2つ目です。プライベートなことを聞くことです。例えばですね、そんなに仲良くなれてないのに会ってすぐぐらいに何歳とか結婚してるのとか、あと早く子供産みなさいとかはい、これ実は私がたまに言われてしまうことなんです。その時は思いますね。ちょっと待ってと思います。大事な境界線を守ってほしいと。その境界線を越えてくると、越えられてくると人は逃げたくなりますよね、その人から。この境界線っていう考え方は人間関係においてとても大事なことなんですよ。なのでまた別の動画でお話ししたいと思います。今思うとですね、長く仲良くお付き合いできてる人たちってあんまりこのプライベートのことに立ち入らないですよね。ちゃんとこの境界線を守ってくれる人ばっかりです。あとあれですよね、親しき中にも礼儀があり、これ大事ですよね、この言葉も。では3つ目です。お金、金額のことを聞くことです。例えばですね、関西ではお、それなんぼしたんとか、あるいは自分からねえねえこれなんぼしたと思うっていう話はよく出るんですよこれはもう大阪のおばちゃん、かわいい、このなんか愛しい愛らしい大阪のおばちゃんの癖なんですよ。癖っていうかなんていうんですか、会話のパターンなんですよ。でもですね、毎回会うたんびにお金のこととか金額のことを聞かれてたらちょっと品がないように思われてしまいます。まるでなんかお金でこの世の中の全てを測ってる人みたいに見えてしまいます。お金に対して興味を持つっていうことは決して悪いことではないんですよ。でもその相手との距離感、そして頻度を考えるのが大切だと思います。これも大切な大人のマナーだと思います。はい、では今日のお話をまとめます。余計な一言で人間関係を悪くしてしまう発言、言葉3つです。はい、まず1つ目です。外見に触れるような発言です。はい、そして2つ目です。プライベートなことに踏み込みすぎる発言です。そして3つ目です。お金や金額を聞きすぎる発言です。はい、ではここで皆さんにお聞きしたいです。今までですね、聞かれて言われて嫌だった一言ありますか？もしあったらぜひコメント欄で教えてください。
はい、では皆さん、さゆり先生の小話コーナーが始まりました。実はですね、今日の原稿を書きながらある名言が出ました。ちょくちょく出るんですよ。では言います。言葉とは、言葉は人を輝かせることもできれば、相手を傷つけることもできます。どうですか皆さん。これちょっと本に書けそうですか？私いいねと思った方はいいねボタンしてください。そしてコメントもしてください。この私の名言に対して。はい、以上がさゆり先生の小話コーナーでした。小話コーナー怖いやん。どんなコーナーやねんって。ここだけめっちゃドアアップみたいなね、見たくないわってはい。はい、皆さん今日の動画いかがだったでしょうか？いいねボタンと、そしてチャンネル登録、そしてベルマークもオンにしてください。ではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。